まず今日のマイナビ戦振り返ってください。はい、まあ、先制点、まあ、PK でしたけど、あの早い段階で取れて、追加点も取ることができてよかったんですけど、まあ、後半ちょっと停滞してしまった部分があって、まあ、もうちょっと自分も含めて得点への迫力をもっと持っていきたかったかなというふうに思います。ちょっと前半相手がブロックを敷いて結構引いてきた中で、まあ、チームとしてどうやって崩そうというふうに考えてましたか？結構相手チームが逆サイド、その同サイドに寄ってくる傾向があったんで、まあ、早いパス回しで逆サイドまで行くっていうのと、あと、まあ、人数集められた中でもしっかり、1対1で競り勝って崩しきるっていうので入りました。2試合連続ハットトリックということで、次アイナク戦大一番です。勝てば優勝、意気込み、またサポーターの方へメッセージお願いします。はい、いつも応援ありがとうございます。アイナク戦で西ヶ丘で、まあ、勝てば優勝っていう最高の、まあ、シナリオだと思うんで、5000人集めてくれたら、集まってくれたら自分たちも気合さらに入りますし、いい試合できると思うんで、応援よろしくお願いします。優勝しましょう。